茹で上がった麺を流水にさらしていきます。でこの際麺の温度が高いので最初の水はすぐに一度捨ててあげると。で水をね洗っていきます。ポイントとしてはざるでこすってしまうと麺が傷つくので、麺と麺を合わせながら洗っていくと。表面のぬめりが取れるまでしっかり洗っていきます。で何度か水を振ってあげて、盛り付けの際のポイントなんですけれども、器に盛ってから盛り付けるのではなく、この洗っているざるの中で指にかけるようにして麺を手でほぐしてあげる。かけてほぐしてあげる。これの繰り返しで、麺の線をここの段階で整えてあげるときれいに盛り付けがしやすくなります。でこんな感じで麺を持ち上げてあげて、でしっかりと水気を切ってそのまま器の中に持っていくと。で指をかけてあげてそのまま持ってくると。